山陽電鉄白浜の宮という駅です。奈良の喧嘩祭りで有名な場所らしいです。松原八幡宮です。喧嘩祭りの場所だと思います。向こう側に観覧席などがもう常設されてるみたいです。山頂にある廃墟されたお寺に着きました。山頂は向こうかな。小藤山173メーター山頂です。結構開けてますよ。違うのか。次登るのかって神樹山。ちょっとまだ登って一旦登っていきます。
銀樹山山頂鉄道じゃない電波塔や。はい、一旦降りて次目指す山です。はい、お旅山に着きました。向こうの鉄塔のある銀樹山から来ました。その右の山が小藤山やと思います。海が見えます。さっき姫路城見たな。正面遠いけど姫路城です。